リンリン、ハローパラレール、リンリンパラレールのリントです。はい、本日は文鳥の、ケージのご紹介していこうかなと思います。だからね、詳しくご紹介した記憶がなかったので撮ってますが、もし、撮っていたら、私の記憶が臆測だということでございます。はい、では本題入る前に、もしよろしければこちらのチャンネル登録、高評価、そして X、Instagram、TikTok やっておりますので、よかったらそちらの方お願いいたします。はい、では早速こちら見ていくんですけれども、こちら、どういう状況かっていうと、はい、これね、実は、まあ、ネズミちゃんのケージにも使ってるんですけど、こちら、ニトリで買った、衣装ケースの、中身をぶち抜いて縦にしてるんですね。はい。こんな感じ。で、衣装ケースの入り口がどこかっていうと、こっちが入り口ね。だから引き出しがついてるのはここ。はい。引き出しがそこになっているものを縦置きにして、はい。そして縦置きにしたものに対して、ちょっとね、シリコン材だったりとか、横のね、網を設置したりだとかっていうのを施して出来上がったケージになってます。じゃあね、細部を少しずつ見ていきましょう。下なんですけれども、はい、下はまあ、ちょっと今汚れててごめんなさいね。しかもなんかあれだな、入れてる造花の、葉っぱの部分が下に落ちてるね。多分遊んで落ちて、下に落ちてるのを使って、なんかツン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 やったんだろうな。まあまあまあ、それはいいとして。はい、下は、糞とかがね、やっぱり下に落ちるので、手前をね、この、これあれなんですよ。カードスリーブ？なんかでかいスリーブケースって言ったらいいのかな。クリアなやつを、切って、ここに、コーキング。コーキングって言うとあれだけど、シリコン剤ね。はい。シリコン剤を入れて、くっつけてます。こんな感じで。はい。で、糞がね、外に出ないように。まあ、このね、横からは出るようにはちょっとなっちゃうんだけど、まあ、横は仕方ないにしても、それ以外は出ないような形をとっております。はい。で、下は、止まり木と、なんか、止まり木っぽいやつ。これなんか100均で買ったやつだな。はい、オブジェクトで、あそこにブランコっていう感じの3つだけ置いております。まあ、なくてもいいんだけど、ちょいちょいね、下で遊んでる時があったので、おもちゃとして入れてます。基本ね、これに乗っかってるか、これをツンツンするか、これをなんかガリガリしてるか、これね、石でできてるので、まあ、ガリガリすることによってくちばしがね、少しでも削れてくれればいいかななんて思ってます。あとブランコはね、意外と乗って遊んだりもしてるし、ブランコのこの上の部分に乗ったりとかしてますね。はい。で、あとはまあ、下にね、糞も溜まってるんだけど、食べたご飯のなんか食べかすみたいのも下に落ちるみたいで、それをたまに探してツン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 食べようとしてます。はい、そんな感じでございます。下はそんな感じで、横これね、網切って、はい、ここに結束バンドでね、貼っつけてるんですけど、ここに網を張った理由としては、通気口としてっていうところですね。一応この上の部分で通気はできるんですけど、下もね、こもっちゃうなっていうのと、ちょっと下からヒートランプ、違う、あれヒートセラミックだな。ヒートセラミックと、こっちにね、40ワットのヒーター入ってるんですけど、あれはヒートランプね、が入ってるんですけど、温度が上にこう上がってくんですけど、上に上がってって、その、上が暖かくゆっくりなってくっていうのがいいんですけど、こっちはね、こう通気できるんですけど、溜まったここの温度が逃げにくいなっていうのがあったので、こっち側に逃げるようにっていうのと、同時に、水浴び用のね、ボールを今そこに入れてるんですけども、水浴びもできるようにっていうのを兼ねて、ここに網をつけてます。はい。で、もうちょっとね、ここの切り口を上にして、この辺までプラスチック残るようにしとけば、こっからね、物が外に落ちにくいんですけど、ね、実はね、こうやって定期的に掃除してやんないとって、今日掃除する日なんですけど、下にね、こうやって溜まってくんですよ。ゴミというか、羽とかね、
食べかすとかがね、もう下のこの隙間に落ちてくるんですよ。で、ちょっとね、めんどくさいんですよ、ここ掃除するのは。何がめんどくさいかって、この横に置いてるぬいぐるみとか、この下にいるこの子とか全部避けてから、ベッドのこの上に向かって、ベッドの上ってか、このベッドのね、上部分のところに向かって、掃除機落としてっていうか、掃除機伸ばして、ここでシャーっていろいろやるんですよね。で、プラス、今気づいたんだけど、この桜の花びらの缶で飛んだやつがこっから出て、あそこに乗っかってたみたいですね。これはゴミにします。ほい。なので、もうちょっとね、ここね、段高くても良かったんじゃないかなって思ってます。うん。こうやってね、いっぱい落ちるぐらいだったら。まあ、ここね、コンセントとかはあるんですけど、すぐね、コンセントがあるのは、わけではないので、コンセントここなので、で、下は、これ USB の延長なので、通電的にもね、問題はないので、火事とかの原因にはならないんですけども。はい、でも、どっちにしろ、掃除はめんどくさいはめんどくさいので、もうちょっと楽に作ればよかったなっていう後悔をしてます。はい。って感じですね。はい。で、こんな感じになって、で、ここにね、ちょっと上に、こう、登ってこれる用の段差になるもの、段差になるものっていうか段差になるように、突っ張り棒を1本貼ってます。ただ、突っ張り棒、そのままだと、滑っちゃうので、滑り止めに、これなんだっけな、100均で買ったね、耐熱性のシートだったかな、なんか、ゴムの素材の、やつを結束バンドで巻き付けてあります。はい。で、ここに今 LED ライトが1本通ってる状態ですね。で、LED ライトで照らしてっていう状態になってます。で、中段がこんな感じ。中段は、ご飯入れがね、外についてて、基本的にご飯入れはもうここで、カチョンって入れてっていう形にしてます。で、ご飯入れをね、この1個だけにしてるので、まあ、たまにね、まあ、喧嘩ってほど喧嘩じゃないけど、取り合い。俺が先に食べるんだ、私が先に食べるんだ、みたいなことをやってて、その食べた時の、こう、飛ばしたやつがね、下に落ちて、それを誰かが食べてるっていうことがあったりします。なので、増やしてもいいかなと思ったんだけど、まあ、大喧嘩してないし、いいやと思ってこんな感じです。で、横は、ブランコ。はい。このブランコは別になくてもいいんだけど、なんか、ここのね、餌のところに来るときに、なんかトントントンみたいな感じで来てくれるので、こう、上からトン、トン、トンって乗っかって、その、食べに行ってるのを見て、可愛いなと思ったんです。最初ね、ここになくて、トンがここに、網自体にこう、くっついたんだね、こうやってガチョンって。で、くっついてたんだけど、その、くっついてて、あと、こう行くのを見たときに、あ、なんかブランコ置いといたら、ブランコ乗っかって行くんじゃねと思って、やったら、乗っかってくれました。これはね、100均で売ってましたね。ハムスターとかそういうのに使う用で売ってたはずの記憶。はい。で、ここにね、もう一個吊り橋みたいのがあってって感じですね。で、これお水入れ。はい。お水入れ。で、奥も水です。お水入れです。お水はできる限り、なんだろう、いつでも飲めるようにしといてあげようかなっていうので2個入ってます。はい。で、あと、あんまちょっとブランコで見えないんだけど、ここに、ね、横から木がぶっ刺さってます。こんな感じで。はい。で、基本的に、そう、この辺はね、アクリル板を切る用のノコギリとか、ハンダゴテを使いながら、ハンダゴテで、まず穴をね、軽く開けて、で、その穴開けたところに、アクリル板とかを切る用の、ノコギリ入れて、ギコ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 ってやって、穴開けたっていう感じになってますね。はい。っていうところです。中段はこんな感じ。あとあそこにね、20ワットの、ヒーターが一応、ヒーターを設置だね。貼ってはいない。貼ってるって言いそうになった。設置しております。はい。で、基本はこの2個のヒーターでって感じですね。なので、冬場は常時両方つけるんだけど、春、秋は20ワットの方だけつけるようにしてますかね。はい。っていうところです。
で、あとは中段は他ないね、ものね。まあなんかあそこに桜のオブジェクトがちょっと乗っかってたりはするけど、ああいう風になんかね、つつけるおもちゃをちょいちょい置いてます。あれ全然目立たないんだけどね、あれはほぼ目立ってないので、もうちょっと目立つ置き方してもよかったんじゃねって思いながらも、まあいっかってなってあのまんまでございます。はい、で上段がこんな感じ。はい、上段はこれね、メルカリでもね、販売している、リュノマさんのパーチというか、ロープですね、ロープパーチになるのかな、を購入させていただいて、入れてます。かわいいのよこれ、色合いも。そう、色合いはね、ご相談させていただいて、紫色とピンクのね、ちょっとパステルカラーな感じで、作らせてもらったんですけれども、それをね、こういう感じで設置してます。はい、でそこにね、泊まれるようにっていうのと、まあ、上段にいることが多いんで、下段はもの少なめ、上段はいろいろなんかつついたり、あとポンこうピョンピョンってできるように、なんかアスレチックな感じになってます。はい、でこれ100均で買ったなんかのオブジェな、あの、何なんだろうね、何かはあまり詳しくわかんないんだけど、それを上にね、ロープをつけて、こんな感じで入れている状態です。でそこにね、その購入したロープのね、遊べるところもつけてって感じになっております。こんな感じね。はい、こんな感じで、奥ね、ちょっと見にくいんだけど、六角形のこれね、六角形のこれもね、100均で売ってたやつを入れてて、一応ね、あそこに段差というか台になってます。ちょっとうんち乗っかっちゃってるけど、はい。で、もう片方、ここにもね、台があるので、こことここをね、乗っかったりできるような感じになってます。で、プラス、見えないんだけど、そこにもね、背面から、こう、木が生えてます。はい。で、ちょっとね、なんか華やかな感じに私がしたいっていうので、この造花の花ね、はい。バラの、白いバラと、後ろにもバラがね、刺さってます。で、バラもね、あそこに、ちっちゃい瓶があって、紫色のね、瓶があって、あれも100均で買ったんで、100均で買ってるものが本当に多い。で、そこにね、あそこに白いバラも入ってるんだけど、あんな感じで。で、結構ね、あのバラをね、なんかつついて遊んだり、乗っかって遊んだりっていうのをよくしてるんで、あ、入れてよかったな、おんの字だなって思っております。で、こっち側もね、ラズベリーみたいなやつと桜がね、置いてあったりとか、あと、葉っぱがあんな感じで、こうあるんですけれども、あれも、続いて遊んでるので、いいおもちゃになったな、というところでございます。で、そのリュノマさんからね、購入させていただいた、このロープに、ブランコをね、こんな感じで、ぶっ刺してます。はい。でね、このブランコを意外と遊ぶんですよ、乗っかって。でね、ゆらゆらしてんの、あのブランコに乗って。かわいいのよ、それが本当にもう、ね、っていうところで、そんな感じで設置をしております。はい。このブランコはね、私がどうしてもこう、可愛いと思うんだよな、入れようで入れたものです。で、基本ね、あんな感じで上にいます。うちはね、ピッピー、チュッチュ、テルっていう形でね、3匹いるんです。あ、テルは通称です。テルの本当の名前はテルヨシなので、はい。内村テルヨシさんから取ったということなので、テルです。うちでね、里親として、お迎えさせていただいた子なんですけれども、てるよしっていう呼び方がね、ちょっとまだ慣れなくて、てるっていうあだ名にしました。ちなみに里親にしてくれたお母さんたちっていう、本家の方にも言って、あ、全然いいんじゃないってあだ名ありでしょうって言われて、ということで、てるになりました。はい。で、てるはね、あそこに、こう、基本います。はい。3匹ね、全然あれ入れるんだけど、なんかね、わかんないんだけどね、1匹入るとね、1匹出るっていう方式です。あと、ちょいちょい、その、場所の取り合いをしてますね。はい。で、こっち側に、一応板がね、こんな感じで貼ってあります。これももうなんか、敵に打てた板を、ただネジ止めしてるだけなんですけど、はい。
っていう感じになってます。でちなみに水もね、実はこれ開けないで入れられるようになってて、これね、この園芸用の水差しをこういう感じでね、ああ全然見ないでやったら全然違うところに刺さったんだけど、こういう感じでね水を入れられるようになってます。片手で撮影しながら入れるのは危険だビチャビチャになっちゃう。はい、っていう感じで水も入れられる状態。しかもね、この横についてるここにもこうやってねくるんとして入れられるっていう状態でございます。なのでね、基本開けずにっていうところになってます。で全然開けてもいいんだけど、で包丁もしようと思ったらできるんだけど、いく分ねうちに危険性が高いんですよ。他のケージに入る可能性、まあコウモリさんのケージに入ったぐらいだったら問題ないんだけど、こっちのねサバンナモニターさんのケージに入られると困るので、絶対食われるんで、なのでサバンナモニターのケージとかはね閉めたりできるんですけど、そういういろいろこう危険性を考えると、全然運動不足にはなってないし太ってもいないので、まあこの中で過ごせるならこの中で過ごしてもらおうっていうところでございます。はい、なので基本はこの中で過ごしていただきながら、たまに包丁プラスこれはね、LED のライト上と真ん中に、ね、あるんだけど、それ取っちゃって、コンセントさえねここにあるので、コンセント外しちゃえば丸ごと移動できるので、移動させてお風呂場で掃除するんですけど、そのお風呂場でね包丁をしたりするんですよね。でただ包丁させてもね飛ばないんだな、うちの子はな、なんか一箇所に固まっていることが多いし、包丁自体を楽しいものと認識はしてないっぽい、うちの子はっていうところなので、まあ、危険じゃない方がいいかなっていうのでやっております。はい、ということでね、今日はうちの文鳥さんたちのねケージのご紹介、どんな感じで作ったかっていうところのご紹介でございます。基本的に DIY です、うちは。どのケージも。これもね、バーベキューの網で作ったケージですし、レオパに関しては、意味わかんないと思うんだけど、ガチャガチャの中身か、まず家にガチャガチャがあるのもね、意味わかんないと思うんだけど、ガチャガチャのね、中改造して、はい、ヒーターも全部設置してるんですよ、あれ。パネルヒーター下入ってるんで。とか、こっちもね、衣装ケースをねこうやって改造してケージになってるし、こっちも衣装ケース改造してね、青大将さん入ったりしてるし、ネズミさんたちのねケージも、はい、衣装ケースね改造してるでしょ。でサバンナモニターも押し入れ改造したケージだし、でうちのねエジプシャンルセットコウモリさんのケージもこんな感じで100均の網をねうまく組み立てて、はい、作ってるものになるし、それこそね先日ご紹介したコケリウムのエゾサンショウウオとかがねいるケージに関してもワインセラーの中身をねああやって DIY してるっていう状態なんで、ちょっとうちは、特殊なケージが多いんですけれども、はい、文鳥さんたちのケージもそんな感じのちょっと特殊なケージでございます。はい、まあね、元気そうにこの子たち暮らしてるし、問題はないので、こんな感じでございます。はい、という感じでうちの、文鳥さんたちのケージのご紹介でした。もしよろしければこちらのチャンネル登録、高評価、そして X、Instagram、TikTok やってますので、よかったらそちらのフォロー概要欄からお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。以上、リントでした。バイバーイ。最後までご視聴ありがとうございます。チャンネル登録、高評価、各種 SNS のフォローよろしくお願いいたします。チャンネル登録はこちらから、各種 SNS は概要欄から、その他おすすめ動画はこちらからよろしくお願いいたします。では以上、リンドでした。